こんばんは。こんばんは。今日はスペシャルなアダッチーとインスタライブします。アダッチーが初めてのインスタライブコラボだから入ってこれるかな。ちょっとこんばんは。あ、すごい、いたよ。やっほー。あ、やっほー、いけたいけたいけた、よかった、よかったです。できたね。初めてだよ。インスタライブ1回だけやってコラボするのが初めてで。あら、レアだ。そう、レアです。めちゃくちゃありがとうございます。元気です。やばい、見えてる。あ、イヤホンつけてるの。そうなんですよ、ちょっと聞こえづらくてイヤホンしてます、うん、それ何です。ね、これゲーミングチェアです。え、ゲームのチェア。そう、なんかゲームするようにすごい座りやすくて。え、こ動くの。動きます。すごい。あ、でもこうやって動かないよね。あ、でも180度に倒れる。すごい。そう、そんなの持ってるの。アダッチーだよ、皆さん。アダッチーです、お願いします。私とね、アダッチー同じ事務所なんだよね。そう、しかも私が、うん、え、私がスカウトキャラバン受けてた時ステージ出てましたよね。え、覚えてないかもしれないけど、なんか、なんか、そ、中で、スタジオの中で審査してて、うん、最後、六本木の外で発表だったの。で、そこのステージ上を、その時、ともちんと、ともみさんと、まいまいさん?3人が、AKB のメンバー。そう。とスピードワゴンさんと一緒になんかやってくれてて、そう、多分それが初めましてだった。ごめん、初めまして。全然覚えてなかった。全然大丈夫。多分いっぱい人いたから誰か分かんなかったと思う、こっちは。あの、そうだよね。だから私がその当時16歳ぐらい、16、17歳ぐらい、うんうん、あ、私14歳とか、14歳、15になりたてだった。15? うん。15でデビューか。15でデビューだった。私がダッチーと初めての思い出は、記憶の中でね。うんうん。まあ、アイデューツーセンターってそんなダッチーが懐かしい。スカートキャラバンで、なんだっけ、賞を取って、うん、それの、なんか作品がついてるんだよね、その賞に。そう、ついてった。映画主演。主演の、アイ流通センターって映画に私も出させていただいて、ありがとうございます。で、なんかさ、公園でさ、なんかサッカーの練習みたいな、あ、やったしながらセリフ言うみたいな、うんうん、あったあった、あったよね。それをすごい覚えてる。しかも全然なんかうまく、まずボールが転がらなくてどうしよう、ね、転がらないし、全然それに集中すぎてセリフ全然言えない。そうそうそう、あったあった、懐かしい。だから、なんだろう、映画出るの初めてだったかもしれない。え、嘘。多分そうかも。なんか私がすごく印象に残ってるのは、うん、そのアイデア宇宙センターの時になんか会議室みたいなところでリハーサルやってて、うん、その時になんかなんだっけな、美味しそうなお菓子を食べてて、私が、うん、ねえ、なんか、ね、おもむろに私の方を向いて食べるって言ってくれたのがすごい印象的で、何食べてたんだろう、やばいんですか、何だったんだろう。でもなんかすごいなんか緊張してたから、うん、なんかめちゃくちゃほぐれた、それで。え、嬉しい。なんか
すごいさ、自分がさ覚えてる記憶とさ、うん、なんか相手が覚えてる記憶違うからさ、12年ぐらいだよね、だって。うん、そんな、それぐらい12年とか。だから12年前のこと、あ、そうだったんだなと思って。懐かしいよね。そう、だからダッチーとはね、事務所も同じで。そう、意外と。ね、接点は。うん。アダッチーの事務所同じで、うん、でよく、なんかたまに、たまにアダッチー社に、うん、うん。アダッチーの来る、アダッチーその移動車、うんうん。行った時にすっごいアロマのいい香りがしてね。嘘、本当。え、何の香りなんだろうと思って。うん。何にもしてないよ。で、いつもさ、ペットボトルからさ、あの水蒸気が出るじゃん。出てるやつさ、うん、ずっと車の。うんうん。加湿器みたいなやつ。そうそうそう、助手席の後ろ。そう。てあ、それいいなって思って。そう、あれしかもペットボトルで水変えるだけだからすごい便利。そうだよね、あれ乾燥してね、うん。そう。でも匂いはね、私車酔いすごいするから、なんかあまり香りの強いものは置かないでくださいって言ってて、うんうん、なんだろう可能性としてあるのは、うん、そのいつも置いてるブランケットの柔軟剤の香り。めっちゃいい香りじゃない？あ、でもアロマっぽくてさ、うんうん、すごい朝からすごい癒される。なんだっけ、ビーズ？ビーズのやつ入れてる。アロマのビーズのやつ入れてる。と、同じ匂いの柔軟剤入れてる。うんうん、から、多分、だいぶ香りが、それの香りが強いかも。だから3回ぐらいなったとき、毎回さ、うんうんうん、癒されるアダッチーシャ。全然香り、無臭だと思ってた、うちの。え、いつものとき気づかないの？え、全然気づかない。以上、あれだね、アダッチーからアロマの香りがね、するんだね。あら、じゃあ私の香りだな。でも私がマネージャーに、うんうん、アダッチー社一緒に乗った時に、うん、めっちゃアロマのいい香りするよね、とか言って、うんうん、で、なんかその芳香剤っていうの、なんていうの、香りで出てるのかなって言ったら、うんうん、なんかドライバーさんとかも、みたいな感じで言ってて、マネージャーが、うん、どっちがいい香りなんじゃないって言ってその通りだったっていう。めっちゃ恥ずかしい、それ。なんかだって私もアロマの香りの女になろう。でもともちんいつもいい匂いするよ。ほんと？うん、なんか車全然いい匂いしないんだよね。あー、車、車の香りみたいな感じになってる。そっか、あー、そっか。そう、車の革の匂いとかがすごい酔っちゃうから、早くそれを取りたくて。革の匂い酔うよね。そう、革じゃない方がいいなとは思ってる。わかる。じゃあちょっとさ、うん、いっぱい質問をいただいたので、確かに。答えよう。答えましょう。だから、アダッチーって2個下だよね。2個下、うん、かも。今年28の年。1個下？じゃあ1個下だ。92年。あ、1個下なんだ。そう、私1個なんかね、後輩とかね、うん、2個下とか3個下が多くてね。あー、でもなんか確かに1個下ってあんまいないかも。同い年のさ、こうあんまいなくない？アダッチーと同い年いる？なんかアダッチーと、アンナちゃん、石橋アンナちゃん。はい、アンナちゃん1個下か。そう、アナちゃんと同い年、学校も一緒だったし。私も一緒かな、違うか。あれ、電波悪いかな。そう、聞こえる？るかな。うん、聞こえる。もう暗い？なんかどっちの方めっちゃ明るい。なんでだろう、フィラーかな。じゃあ答えますか。どうぞ。答えましょう。二人の出会いはいつですか？話したから。話しましたね。なんか、これが多かったよ。ずっと肌荒れに悩んでいます。おお。美肌ですけど、美肌の秘訣を教えてください、みたいな。
私もすごいニキビできるからな。え、そうなの？全然そのイメージも。すごいニキビがひどい、なんか顎、最近顎とかひどくて、最近マスクしてるからさ、ここからここら辺までさ、あーそれかも、みんな荒れてるっていう。うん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 。え、なんかしてます？私は、あ、昨日ね、うん、そう、なんかそれこそマスクしてて、うん、最近マスクしてるのに、なんか多分自分のさ息なのか分かんないけどさ、なんか乾燥するわけ。あー、分かる。そう、それでなんかここら辺だけがすごい乾燥してて、うんうんうん、でなんかいつもの保湿とかだったら補えなくて、うん、もうミストっていうのはあのさ加湿ミストみたいになるじゃん、顔にかけたやつ、うんうん、スチーマーみたいな、スチーマーを久しぶりに出して、でパック、あの夜そのお風呂入ったらパックして、うん、出して、でそしたらなんかやっぱ今日いい感じかもしれない。へえ、やっぱパックスチーマーが重要。あ、あったかいスチーマーでパックすると、うんうんうん、毛穴が開いてなんかすごいその中にパックする気がする。そっ、パックスチーマー、スチーマー持ってないんだよな。スチーマーもし乾燥したらおすすめ。あとね、うんうん、持ってきたんだけど、このね、あ、私も使ってる使ってる、めちゃくちゃいい、これ、これめちゃくちゃいいよね。うん、クリスティーナのアンストリシっていうやつなんだけど、これナイトクリームで、全部化粧水乳液とか全部終わった後にこれして、でさ結構分厚めにパンクみたいな感じでして、うんうん、でも朝に洗い流せばいいやつだから、うんうん、え、しかもこれすごい香りよくない？めちゃくちゃいい。なんか女の香りがする。そう、これなんかめっちゃ癒されるよね。うん。あ、確かにそれはいいかも。そうそうそう。え、なんかある？あとなんだろうな。私は、うん、韓国のシカバーム？え、何それ？なんかね、ちょっと一瞬無人になってもいいですか？いや、見たい見たい。カバームは取りに行ってくれてるよ。え、雨やばくないですかってのコメント来て、雨やばい、雨多少降ってるかも、うん、よいしょ、お待たせです。シカバーム、何それ、これシカクリーム、え、このえ、それさ、そう、これがね、韓国のやつでドクタージャートって読むのかな、ちょっといまいち分かってない。似たようなパック持ってるんだけど一緒なのかな、違うかな。あ、似てる。あ、その2バージョンのパックもあるから、パックある。うん、でもそれ、そう、これシカクリーム、うん、みたいな、シカペアクリームみたいなのがあって、うん、これがニキビの跡とかにも結構効くっていうので有名なやつで、最近使ってたらちょっと落ち着いたから、もしかしたらこれのおかげかもしれない。え、それはさ、ネットで買うの？ネットでも買えるし、売ってるところには普通に売ってる、なんだろう、プラザみたいなところとか。あ、そうなんだ。多分ロフトとかそういう系にも売ってそうな感じ。え、買ってみよう。買ってみてください。めちゃくちゃ良かった。みんなも多分マスクとかして肌荒れ、ね、荒れてる人ね、おすすめだね。おすすめかも、これは。シカバーム、シカバーム、シカペアクリーム、シカバーム、シカってついてるのがいい、なんか、うん、再生してくれるらしい、初めて聞いた。そうかな。じゃあ次行く？次行きます。うるさい、ちょっと待って、なんかガガガガガガってすごい生活音、なんかなんだろう、あ、ともちも生きてんだなって感じ家にいるんだな。そうそうそう、何分かに一回換気扇みたいなのがついちゃう。へえ、すごいおしゃれ。おしゃれでもないか、何でもない違ったダチの方なんかあるじゃん。じゃあ私行く。私は、
何にしよっか。あ、でもそういう系でいくと、うん、あの、髪の毛、うん、美容系でいくと、うん、その、髪の毛のヘアケアグッズみたいなのを何使ってるますかっていうのが。ヘアケアね。うん、あ、でも今さ、それこそ梅雨だからさ。うんうん。やばいよね、湿気が。いや、もうほんとやばい。もうなんかぺちゃんこ。全体的にぺちゃんこ。撮影とかでもさ、こうメイクさんすごいさ、うん、ストレートとかこうピーって伸ばしてくるんですよ。うんうんうん。でも本番前にさ、うねうねになってきた。あ、そっか、私は逆に巻いたらすぐストレートになってきたりとか。だからどうやってるんだろう。うーん、どうやってるんだろう。なんか、何か。あと、なんか、最近湿気が多いのか、ここら辺が汗で、なんかペタって張り付いてくる。でそれこそなんかともちんとかってライブとかしてるじゃん、その時とかってどういう風に対策してるのかなとかって思う。え、だから今のアダッチみたいに、うん、前髪を、そう、前髪がね、ライブ中にさ、こうやって汗でこうやってなっちゃうじゃん。なるなるなる。だからもう上に上げたりとか、あ、なんかこうやってなんていうの、止めちゃったりとかして、止めちゃったりとかした方が前髪を気にしなくていいから。ああ、確かに。じゃあ、あとここら辺張り付かない？いや、ここら辺はね、もうしょうがない、もう気にしてないかな。ああ、なるほど、うん、確かにそう考えたら、うん、張り付いてるかもしれない。そう、だからどうしてるんだろうってライブとかってすごい普通に思う、不思議。ライブの時、確かに。でもライブの時とか結構最初に強めに巻いて、もうどうしよう、最後ら辺とかもストレートとかになって、だから最後一個に結んだりとか。だからヘアチェンジをしてごまかす、しつつごまかしてる。でもなんかどうちいつも髪の毛サラサラなイメージ。本当？うん、でもなんかさ、美容院結構行くかも。最近はさ、コロナがあったからなかなか行ってないけど、結構、あと伸びてくるのさ、私髪の毛染めてるからさ、気になるの。結構早めに行く？私も染めてる。もう2週間に。あ、早い、それは。行ってる。あとなんかさ、やっぱ昔に結構染めてたからさ、トリートメント。うんうんうん。したりとか。確かにトリートメントは絶対必須。あと乾かし方、なんかね、よく言うんだけど、うん、乾かし方をこうやってさ、美容師さんとかこうバーって乾かすじゃん、上から。うんうんうん。そうするとなんかずっと毛先が切れて伸びなかったの。へえ。毛先はこうやって毛先から乾かすのね。でこう乾かして毛先が絡まんないように、こうやって乾かしたら毛先が乾くと、なんて言うんだろう、うん、枝毛になりにくいし、サラサラになる。からこっちから乾かしてみて。やってみる。うん。そうなんだ。こうやって持ちながら、こう毛先が絡まなくて、で、だいたい乾いたら、もう上ら辺はこうバーって乾かしていいんだけど。なんか根元からのイメージだった。そうなの。だけど意外と毛先からだと、なんか、私の髪の毛多分弱いから。だよね。だから。それから伸びたかも。でももう確かに美容室のトリートメントに頼りがちなところはある。そうだよね。結構なんかトリートメントしに行くっていうのが一番髪を持てるのかな、うん、あとさ、ちょっと待って一瞬、これもいいよ、うん、なになになに、めっちゃ気になる。洗い流さないトリートメントって、あ、ね、さあ、そういうのいい。どこの？もうないんだけどさ、シャインオブザタイムズグロッシーヘアミストっていうやつなんだけど、これはなんか朝とか寝癖ついてて、私はちょっと水でこうなんていうの、うんうんうん、濡らしてからシュッシュッシュッってやるんだけど、これもうめっちゃ香りがいい。香りがいいの大好き。そう、だからなんだろう、あのオイルっぽくて、うん、なんか、
トリートメントにもなるし、だけど香りもいいから朝におすすめ。じゃあ夜じゃなくて朝に使ってるの？あとさ、そうそうそう、うん、朝だから夜にさ、うん、あの洗い流さないトリートメントとかするとさ、寝癖になりやすい気がするの。あ、まあ、人によるかもないけど、なんかオイリーになりすぎると寝癖つく気がするから、夜はあんまりケアせずに朝に集中ケアする、うん、でも私も夜にやっちゃうと、寝た時にこうついた時にそこの部分にニキビができる気がしてやめてる、ね、そう、本当に敏感だから、そういうのですぐニキビできちゃうからやめてる。確かに首とかね。そうそうそう、ついちゃうから。どうしてもちょうどここに、そうなの、ちょうどここだから、でも黒で見えていてる、ね、私も今度ここ裏に切りたい。あんまりイメージない。で切ったことない。一番短いのでどれぐらい？昔だから、その昔に多分このショートにしたことあるけど、うん、それ以降ないかも。うん、ロングのイメージ。そうだよね。だから30歳の記念とかで切ってみたいな。面白い。面白い。楽しみだな、それ。あ、どっち伸ばしてる？私ここで今落ち着いてるかな。なんかさ、それぐらいの長さの子がさ、うん、こうやってさ、ちょっとさ、肩にさかかってさ、こう跳ねるじゃん。跳ねて、今跳ねてる。かわいい。そう、それやりたい。これやりたいの？こうなってるのが、うん、かわいい。私のキュンポイント。それやりたい。でも確かにね、外跳ねかわいいかも。外跳ねかわいい。うんうん。自然にでも外跳ねになっちゃう。そうだよね。うん。アイロンかけてない。かも。じゃあ次行くね。次お願いします。どんどん行かないと意外とあっという間なんだよね。本当だ、もう30分ぐらい経ってるんだ。あ、じゃあこれは？最近ハマってること。うん。ハマってること？いや、趣味とかあるの？もう、アニメか漫画かゲームぐらい。すごい、なんかあれだね。あの、なんていうの、アウトドアじゃなくて。インドア。インドアだね。そう、なんかね、外に出るのがめんどくさくて、もともとそういうタイプ。漫画何の読むの？漫画はジャンプ定期購読してる。だと思った。なんかそのさ、少年系の読むんだろうなと思った。でも少女漫画も大好きだよ。昔、リボン大好きだったから。リボンっ子で、で、当時、私の時、ともちの時もそうじゃないかな？あ、リボン読んでた？かな？チャオとリボンとなんかあったよね。仲良し。仲良し。三大。なんかたまに読むくらい。あ、そっか。なんか、私の時に、種村アリナ先生がすごい流行って。うん。なんか、神風怪盗ジャンヌとか。あとフルムーンを探してとか紳士同盟クロスとかある、すごい名作が多いんだけど。そう、種村アリナ先生が大好きで、今も結構書いてくる。リボンは卒業しちゃったんだけど、マーガレットとかで連載してたりとかもしてたから、そう、そういうのを単行本で買ったりとか。なるほどね、幅広く。うんうん、少女漫画で言うと昔あれ、マーマレードボーイとか大好き。え、好き好き。ゆうくんかっこよかった。でも名前まだ覚えてない。あ、そか。あのさ、ナナの先生のさ、ナナの先生のさ、なんだっけ、ご近所物語じゃなくて、なんかこういうリーゼントのさ、男の子が出てくるやつ。なんだろう、それ、みんなわかんないかな。それがすごい好きだった。あ、じゃあちょっと、なんだろう。青春系好き。青春系だね。なんか、すごい子供っぽいっていう言い方は変だけど、甘々な感じじゃなくて、大人な恋な感じの漫画。が好き？
そうだなって。うん、あ、本当？うん、違うかな。ああ、 あ、天使なんかじゃない、天使なんかじゃないだ、天使なんかじゃない、大好き、すごい有名。なんかあれのね、これぐらいの分厚い、うん、もうまとまってさ、うん、なんかこんな、うんうんうん、これぐらい分厚いんだけど、が 4個セットのが、とまとめて読めるみたいな、うん、それをがずっと、それを何回も読んだ気がする。へえ、じゃあちゃん、あの、いつも見る単行本のサイズじゃないんだ。そうそうそう、だからね、なんかおしゃれなの置いてて、あ、いい、すごいいい。そう、そのセットよかったの。あ、意外と漫画も読むんですね。漫画読む読む。なんかイメージがない。ワンピースも読んでみたんだけど、エネルとかが終わった30何巻まではすっごい読めて、うんうんうん、その後止まっちゃって、うん、そこから読めてないか。大丈夫。私もワンピースに関しては30が仲間になったあたりぐらいでまだ止まってるから。本当？序盤。ワンピースだけ乗り遅れた。そうそうそう、友知の方が読んでる。読んでるね。勝った。負けた。え、じゃあ何がおすすめ？なんか、うん、漫画これは、うん、いいよ。まりきたりのでもいいんだけど。漫画がいい？アニメがいい？まず漫画から。OK、まず漫画から。漫画か。私な、どういう系がちなみに好きですか？ちょっとエロ入ってても大丈夫ですか？うん。あの、ちょっとエロなんですけど、うん、なんか少年漫画？うん、少女漫画。あの、ショーコミ？何ショーコミって？ショーコミっていう、それこそリボンみたいな、マーガレットみたいな雑誌があって、うん、その月に発売されてる、うん、それがちょっとだけエロが、エロ要素が入ってる、うん、なんか少女漫画みたいなのがあって、うん、大丈夫、そんなのインスタライブでさ、めっちゃエロ発言をすごいしてるんですけど、申し訳ない。え、なになになに、しかもそれにタイトルもちょっとんって思うかもしれないんですけど、うん、あの、そんな声出しちゃ嫌っていう違う、エロい意味じゃなくてあるんですけど、なんかそれが声優さんのお話なの。声優さん、あ、そういうこと？あ、そうそう、そういうこと。声をメインにして声優さんで初めてその現場で出会ったこうすごい大人気声優の男の子と、新人でちょっとポンコツなんだけど可愛い女の子のちょっと恋愛漫画みたいな、それは私はすごい好きだった。中学ぐらいの頃から好きだった。今でも読む？ちょっと今でもたまに読み返す。でもどうだろう、ともちに読んでくれるかな。もう絶対忘れないんだけどでしょ記憶に残るじゃあ買ったら写真送るね。お願いしますでも今さ、あれだもんね、携帯とかでもさ、あ、携帯でも全然読めるし、ちゃんとその電子版でもモザイクとか入ってるタイプのような、そのどぎついやつじゃないんで、ね、大丈夫です。ナッチーからさ、なんかおすすめされたら逆にウケるんだけどですよ ね, ねでも、でも本当に主人公のハスミさんがめちゃくちゃかっこいいんで、ぜひ見てほしい。うん、ちょっと見てみるね。見てみてください。あと何？ゲームだったら何するの？ゲームは今ストリートファイターをずっとやってて。なんだっけそれ、聞いたことある。格闘ゲーム？でずっとやってて、それのために、あ、そう、それのためにこの椅子買ったんです。なんで？あの、普通に、なんて言うんだろうな、こう、動かす系なの？いや、動かさないに、動かさないから、ずっと座ってるだけでお尻とか腰が痛くて。うん、なるほどね。そう、そんな長い間、待って、また換気扇ついちゃった。そんな長い間やるんだね。やるやるやる。時間がやっぱ足りないから、
だからゲーミングチェアも買って、その格闘ゲームだからそのコマンド入力と同時にやってくれない、ラグが起きちゃうと、うん、うまくコンボを出せないからラグが起きないようにゲーム用のモニターも買って。すごいすごいです。なんか専門用語が多すぎてちょっとついていけないんだけど。ダメ。もう一個テレビ買ったってこと？そう。だから、そう。この、今、ここにある。これがゲーム用のモニター、ちっちゃいモニター。なんで2つ買ったの？そのラグが起きちゃうからっていうやつ。そう、なんか、家のその家用の大きいテレビってゲーム用にできてないからちゃんと配線しててもやっぱり遅延が起きちゃう。そう。でもゲーム用のモニターだと遅延が起きにくいからそれでやってる。すごいね。そう、私がやってるテトリスとかマリオカートにはラグ起きないんですけど。うん、大丈夫。そこは全然あの楽しんで家のテレビでやってほしい。テレビだね。スイッチ系とかしかやんないんだけど、ゲーム。じゃあ、ぷよぷよは？ぷよぷよ、あ、ぷよぷよテトリスをやるの。あ、あれもぷよぷよも、ぷよぷよテトリスとかも多分大会とかあるよ。そうなの？そうなんです。そこまで上級者じゃない、まだ。あれ、出ない？まだそこまで行けないかもしれない。あ、そっか、違ったか。間違えちゃった。すごすぎてちょっとついていけないんですけど、あ、でもあれはやる。あとプレステ4のキングダムハーツ、うん、え、3やった？3今やってるのところ。あ、今私も3途中で終わってる。そう、どこら辺？1、あのね、とりあえずモンスターズインクは終わって。じゃあ私より言ってるかも。私ラプンツェルってなってるかも。あ、じゃあ全然ラプンツェル終わった。トイストーリーとかモンスターズインクとかそっちの方まで行った。もう楽しいよね、あれ。世界かわいいから。かわいい。え、ワンツーもやってた？何？ワンツーもやってた。ワンは全クリして、やっぱすごいすぐ終わったんだけど、小学校の時かなにやって。うんうん、そうかも。なんか最後の闇の世界みたいなところの敵が強すぎて心折れました。あの城の塔みたいな中のやつが難しかったかな。なんか墓場みたいのがいっぱいさ、鍵の墓場みたいなのがいっぱいあってさ、あったあったあった。歩くたびになんか捕まるみたいな、歩くたびになんか敵と戦わなきゃ闇の世界に持っていかれて、うん、懐かしい。また帰ってきてボスみたいなのが出てくるんだけど、うんうん、その人が強すぎてちょっと諦めちゃったんだ。諦めちゃった。え、でもそういうの考えると3はやりやすくない？あ、3楽しい。うん、なんか今までよりちょっと簡単かも。そうかもね。あと選べるよね。あ、モード選べる。そうそうそう、確かに。意外、ともちんも意外とゲームするんだ。あ、それぐらいはやるんだけどさ、そのストリートファイターかわいい。ぜひ見てほしいのがある。え、何？ほら、え、何それ？これなんかセラムーン、これストリートファイター。セラムーンじゃない、シビウサとセーラームーンがコラボしたんじゃないの？違う。ストリートファイターのキャラなんだけど、なんかなんだろう、家でもゲームセンターみたいにできるように、これがコントローラーでこれがボタンなの。リズムに合わせて叩く感じなの？リズムは関係ないんだけど、なんか普通のコントローラーだとなんか同時押しとかいろいろやりにくくって、私はこっちの方が技が出しやすかったからこっち。はい、それはどこに売ってるんですか？え、これ PS4 につけますよ。あ、これ売ってる？うん、どこに売ってるの、そんなの見たことない。これもともとこういうのが売ってて、でそのアーケードコントローラーって言うんだけど、このアケコンをカスタマイズしてくれる人がいて、うん、だからこのボタンとかも一つ一つ手で染めてくれたの。
え、そういうこと？そうそう、これもともと透明で全部え、で染めてくれて、ここの中身のやつもプリントしてくれてはめてくれたの。なんかもう今日一日で足立のイメージがすごい変わったんだけど。そんなに好きなんだね。大好き。ちょっと今度教えてじゃあ、ちょっと見に行くわ。あ、ぜひ来て、来て来てうちに。逆に見学見学してほしい。すごい黙ってやってるかもしれないけど、あれ趣味だね、だいぶ。だからそう、だから家から出なくなっちゃうんだよね、こういうことやってるから。え、それなんか機械買ってさ、うん、埋めてくれる人とかもさ、うん、探したってこと？そういうとこがあるの？たまたま番組で一緒になった人の後輩さんがこういうのをやってて、染めてて。すごいね。だからなんかその PS4 のコントローラーのこの部分も染めたりとか。あ、そうなんだね。そう、いろいろ染めてくれる人がいて。初めてそんなの、そういう世界があるんだな、勉強になります。すいません。いや、でもやってるとこ見てみたら全然想像がつかない。そう、そっか、うん、どういうゲームかもちょっとまだあんまり分かってないし。あ、そっかそっか。私逆にともちんがゲームのコントローラー持ってるのが不思議。あ、そう。これね、うん、でも、うん、今さ、なんか普通のさ、うん、あれだよ、プレステとかさ、スイッチのゲームとかさ、うんうんうん、それ以外のコントローラーがあるんだなってことがびっくりした今日。あ、そっか。まあ格闘ゲームやってる人しかやらないかもこれ。うん、え、なんだっけ、質問がさ、なんか最近ハマってること。そうだ。そんな私さ、最近ハマってること、もうアニメゲーム漫画しかないな。最近じゃないよね、ずっとハマってる。え、じゃあもうお家から出ないんだね。出ない。一日休みでもご飯もウーバーイーツしちゃうから。あ、そうなんだ。え、うん、外の光をさ浴びたいって、うん、全然全く、むしろむしろなんか夜、え、朝方5時ぐらいまでなんやかんやして、うん、夕方の3時とか4時とかまで寝るみたいな。あ、じゃあもう逆転。あ、でも逆転、でも私もね、逆転生活はしてるよ。え、そうなんだ。朝早く起きてそう。いやいやいや、朝寝ちゃう、ずっと。なんか寝るの好きなの。うんうんうん。だけど12時間とか、ね、休みの日寝ちゃって、うん、でもお昼ぐらいにはもう起きるじゃん。おー、起きるんだ、えらい。だからなんか外には出たいなとは思うね。あ、そうなんだ。うんうんうん。カーテン開けたら、ちょっと曇り始めてきたなって感じ。寝すぎた。そう。そっか、太陽浴びたいタイプか。太陽浴びたい。でも太陽の下似合う。本当、でもさ、こうやって見てもやっぱさ、月が黒いもんね。じゃない、ね、白い。やっぱ白いよね。焼けてね。うん、外出ないから焼けない。それはいいな。そうかもしれない。お、次行こう。なんかある？何にしよっかな。結構たくさん来てくれたのに、こんなに話してあれかも。全部答えられないかもね。そうなのよ。あ、でも私たちといえば、僕まだ、最近だと僕まだがあったから、僕バナの話してほしいって来てた。ドラマの、あだっちが主演のドラマ。うん。僕はまだ君のことを愛さないことができる。難しいよね。あれ、間違えたな、私。僕はまだ君を愛さないことができる。の、あだっちが、ドラマ、主演やって、はい、その主題歌を歌わせてもらって、歌詞も書かせてけど、うん、ねえ、なんかさ、あれ話してよ。何何、エピソード裏話みたいな。裏話、うん、僕まだの裏話か。
どれくらいの撮影期間だった、結局。結局2ヶ月ちょっとで全16話撮り終わったかな。うん、でそれこそ上海ロケも行ってて、その間に。そうなんだ、大変。うん、でもよかったね、あのコロナとかになる前にさ全部。あ、確かにそれはそうかも。ね、今だったら大変だった。ちょうどほんと11月から2月にかけて撮影してたから、2018年から19年にかけて。ちょうど1年半前ぐらいか。そうそうそう、撮影してて。この前なんだ。なんかそう。意外と経っちゃってる。ね、うん、だから、でも実際、曲をもらって、うん、みんなで、これが主題歌だよって、初めて、うん、なんだろう、ドラマの控え室でみんなで聴いたの。友達の曲。あ、で、あ、これが主題歌になるんだと思ってて、で、ちゃんとした配信されて、それ聞いたら、まさかの主題歌が2番だったんだよね。あ、そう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 、歌詞が2から。2、そう。2番の歌詞から。そう、それがびっくりして、あ、2番だったんだって、そんなことあるんだって、珍しいなと思って。なんか、脚本をいただいて、なんかそれに沿って、うんうん、まあ30っていうか20代後半、アラサー女子のみたいな感じがいいかなと思って、作詞して、うんうん、でもなんか1番は、なんか友達との友情、ま、みたいなの書いて、うんうん、2番はちょっと踏み込んで、うんうん、なんか、結婚式、友達の結婚式とかにはたくさん行くけど、うんうん、なんか自分はまだ結婚できてないみたいな、ちょっと踏み込んだ歌詞みたいなのにしたら、うん、多分そっちの方がいいって思われたのか、2番の歌詞採用になった。そう、だから、それ、ちゃんと曲を丸々1曲聴いて、あそこだったんだっていう。うん、知ってびっくりした。私、ずっと1番だと思ってた。そうだよね、普通1番使うもんね。そう、そうなの。だから驚きで。確かに。そう、そうなんだ。それこそさ、自粛中、自粛期間中とかさ、うん、うん、なんか結構あれ なんだっけ、 FOD だっけ。あ、そう、 FOD の CM かなんかか、 FOD の火災とか。やってた。やってたよね。やってた。だからそれで見てくれた人も多いの。うんうん。確かに意外とね、見てくれてて、うん、それこそラジオ、うんうん、で、あ、八代さん、八代さんっていう、なんだろうな、芸人さんもやってて、放送作家さんみたいなのもやってる人がいるんだけど、うん、その人がもうすっごい僕まだが好きで、嬉しいね。なんかだから終わった後もその期間中も結構ともちゅんの主題歌とかもラジオで、あの帯で月から金曜日、うん、木曜日とかまで帯でやってる人だから、結構毎日かかってんじゃないのレベルで結構かかってたよ。嬉しい。そういうの欲しいね。一回そのゲストでお邪魔した時にめちゃくちゃ大絶賛してたともちんだけど、これがいいんだよまたみたいな。そのラジオ聞きたかった。もう聞けないかも。え、でもなんかオープニングテーマでさ、うん、足立のさ、あの、うん、ドラマ始まる前の映像、うんうん、合わせて自分の歌が流れたのを見てすごい感動した。あれね、あ、こんなのにいいかなと思って、ずっと撮影、そのオープニングの撮影中もずっとリピートでともちゅんの曲ずっと流れてた。本当に？うん、流しながら撮影してた。そんなことが裏で行われてたなんて。改めて恥ずかしいね。そうね、改めて知ったら恥ずかしい。うん。じゃあそんな、まあ、僕、はい、僕まだ、僕まだ恋愛の話を
し、じゃあどんなタイプが好きですか？あ、いいですね。男性の？うん。アドッチのタイプがもうちょっとわからない。未知。なんか、バラバラって言われる周りから。じゃあこれっていう、ここがなんかっていうのないんだ。直感タイプ？でも分かるよ。そう、だから友達からその異性として見ることってあんまりないかも、私は。最初の段階で友達になれる。友達しかなれない。恋人にもなれる。って絶対分ける。分けちゃう。じゃあ、一目惚れ多い？どちらかというと、一目惚れというか、この人いいなっていうところからずっと追っていくことが多いから、なんだろうね。逆にそのこういうアニメとか漫画とかゲームが好きなことを許してくれる人だったら結構いいかも。ああね。一緒にやろうっていうの。あ、一緒にやってくれてもいいけど興味なくてもいい。え、じゃあさ、でもそんだけさ一人の時間、ゲームの時間大事じゃん。うん、大事。え、でさ、そのまお仕事もあって。うん。週2日とかさ、じゃあ休みだとしてさ、うん、でもさ、デートとかするとしたらさ、うん、一日じゃあ彼はアウトドアとかだったらさ、その彼に付き合ってアウトドアする、うん、するする。あ、それするんだ。あのね、どちらかというと彼氏に合わせるタイプ。え、いいじゃん。じゃあもう絶対私はゲームを休みの日に絶対やんなきゃいけないだと、うん、思う。ゲーム好きの人じゃないとさ、だったら他の日に睡眠時間削ってでもやる。え、かっこいい。そうなんだ。そっちタイプかな。じゃあ全然いいね。うん。男性が。トムチンは合わせられるタイプ？だって私も結構合わせるかも。合わせなさそう。なんか、すごい勝手なイメージ話していい？うん。すごいわがままそう。ねえ、ストレートすぎる。ごめんなさい。確かに、うん、わがままじゃなくもないと思うけど、うんうんうん、まあでも20代前半、もう私さ、うん、29歳だからさ、やっぱ大人になったからさ、うん、まあそれなりに合わせるかな。まあそうだよね。そりゃそうだよね。え、じゃあ彼氏がこういう、彼氏がというか、まあ好きな男性が、いや、ともちんにはこういう服を着てほしいんだって言ってきたら、服装変える？うん。お、なんかだから、彼とデートするときは、うん。まあなんか、これを絶対着てっていう、このなんかこれっていうのがあったらちょっとあれだけど、まあこういう感じっていうんだったら、うん、なんか自分の好きなブランドとか、うんうんうん。近いブランドとかで、え、じゃあこういうのはっていうのは結構合わせられるけど、でもなんかその彼と合わないときに自分の好きなお洋服着たりとか、うん、そうだよね、そうすればいいんだもんね。全然全然苦になんないかも、逆に楽しい。へえ、あ、意外ちゃんと私バリバリなんならその人の好みに変身したいタイプ。でも結構そうだよね。うん、そうかもしれない。あ、そっちの方がいいのかなって思う。そうそう、あ、こっちが似合ってるんだって彼が言うんだったら間違いないなと思ってそっち来ちゃう。でもなんかさ、めっちゃめっちゃ、まあ、なかなかないと思うけど、うん、なんかロック系になってとか、なんかめっちゃボブのなんかそれって言われたら、うん、ボブにしてここに。ああ、なるほど。言われたら、ちょっと、まあ、仕事もあるしなとか、さすがにそれは思うけど、ある程度の許容範囲なら、合わせていこうっていうモチベーションです。うん、同じです、私も。え、だから、なんか、ね。うん。面白い。なんか、え、ともちんと恋愛話するの初めてかも。初めて。だから、ね、好きなタイプ全然、え、じゃあ外見にはないんだ。外見でこういう人が好きみたいな。外見がバラバラかもしんない。あとは
最低限、うん、一人暮らしができるレベルの人であれば大丈夫。すごい広報あれじゃん、広いじゃん。そうだね、まあ、って言いながら多分結果なんかフィーリングパッタってこの人いいなって思うかどうかだから。え、なんかさ、系統、うん、うんうんうん、なんだろう、ちょっとインテリっぽい人とか、ほう、ちょっとなんて言うんだろう、リーダーシップに取る人とか、あとスポーツ系の人とか、なんだろう、なんかそういうさ、あと少年っぽい、うん、なんていうの、爽やかな人、あとなんか小柄な人が好きとか、うん、なんか大柄な人が好きとか、そういうのもない。あー、小柄とか大柄とかはないけど、うん、まあ共通点なのかな、頭の回転が速い人が好きかも。あー、なるほどね、うん、なんか会話がポンポンとできる人、一緒にいて面白い気持ちながら、そうだね、そういう人の方がまた話してみたい、またこの人と会ってみたいって思うのが多いかも、そういう人の方が、ね、なるほどね、まあ、そうだ、なんかあと表立ってリーダーシップ取ってる人よりかはリーダーの後ろで支えてるような人の方が好き。ああ、そうなんだ、うん、好きってかちゃんと空気も読めて、うんうんうん、あ、そういう空気読めるのは結構大事かも。わかる。でもさ、やっぱさ、年齢重ねていくうちにさ、うん、なんだ、思いやりがある人とか気遣いでくる人素敵だなって思うよね、うんうん、思う。なんかさりげない気遣いにさ、あ、すごいなって思ったり優しいなって思ったりするかも、うん、なんかやっぱり親とか友達とかに紹介して恥ずかしくない人がいいから、そうだね、うん、そういうしっかりしてる、そういうところはしっかりしてる人の方が好きかな。うーん、うーん、なんだろうね、外見は本当にバラバラだから分かんないって言われる。確かに、確かにってか全然どっちにしろ自分の外見、まあ、確かに。でも、うん、外見はなんか、うん、やっぱ10代のうちとかさ、若い時も結構こういう顔が好きっていうのあったけどさ、あ、そう、外見よりも中身とか心に惹かれる方が多くなったか、多いの、うん、うん、なんだろう、なんか、そうです、うん、顔じゃないかな、なんかその自分が好きになれば誰でもかっこよく見えるっていう感じ。そうだね、わかる。なんか全然か周りかっこよくないと思ってるのに自分だけすごい可愛い、可愛いって思われてる。そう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 だからさ、私あの人かっこいいんだと思うんだけどとか言ってもみんなからえって言われるときたまにある。ある、多分好きだからそう見えてるだけだよそうそう言われる、一番傷つくやつそれあ、そうなんだって思うけど、うん、そういうタイプが好きかな。そうだね、確かに、うん、え、ちょっとさ、もうあと3分ぐらいで1時間経っちゃうからさ、やば、なんかいい質問あって、ラスト質問にしてさ、確かに、スクショタイムもしてほしい。スクショタイム間に合うかな。でもね、いきなり途切れたりしないから。そうだよね。会話変わってちょっとしたら、ね。なんだろう、何かあるかな。じゃあ、うん、あ、でもこれはダッチインドア派だからな。全然何でも。じゃあなんかちょっと落ち着いたら、うんうん、なんかどっか行きたいところとか。お出かけしますかっていう質問。でも温泉は行きたい思ってた私も。あ、本当？私が今一番行きたい温泉は、うん、なんか温泉に浸かりながら海が見えて、うん、めっちゃいい。で、サンセットっていうの、夕日、うんうん、夕日見な、5時ぐらいかな、夕日を見ながら温泉、うんうん、っていうのをしたくて、なんかそういう点ないかなってすごい探してたの。なかなか。ああ、でも三重県とか意外とあるよ。三重県？三重県の、うん、鳥羽とか。行ったことある？そういうとか。なんかね、結構ロケで行ったりとか。最近テレビの番組でそのお宿情報みたいなのを見て。
その、それこそ鳥羽って真珠の町だから、うん、その真珠がいろんな、その、なんていうの、露天風呂のところとかに散りばめられてたりとかするやつがあって。そうで、それも海が見えるの。素敵。そう、すごいいいよ、そこ。いい県。まあ、行くのちょっとめんどくさいんだけど。それでもいいなら全然。何で行くんだろう、新幹線乗り換え？名古屋まで新幹線で、そこから特急かな。でもなんかそういうさ、なんか癒される旅館に行きたい。ね、いい、わかる。温泉とか最近になっていいなって思い始めるようになった。今日は行くんだ。家から出たくないってなんない？なる。一泊が限界。一泊だったら楽しめるんだね。うん、楽しめる。じゃあちょっとあだっと旅行行くときは一泊で。お願いします。すいません。じゃあ最後にスクショタイムする。あ、しましょう。ちょっとこのコメントを消すね。まずコメント消して。どうやって消すの？私の方でね、消せるんだけど。あ、じゃあ任せよう、はい。なんかポーズある？何にもない。私もね、もうね、やり尽くして何にもないんだよ。そうなるよね。そうなの。何がいいかな、何がいいかな。なんか、あの、あ、でもないもんね、あの、僕まだのポーズ。僕まだポーズね、ないんで、ないんだよね。でも、ハート系とか、そしたら。だね。これ。どうしよう。普通のしか思い浮かばない。しかも、ね、私は本当に。はね、なんかね、インスタライブやってね、このハートを一緒にやったの。あ、これだ、あー、これやっちゃったんだよ、ね。あ、じゃあ、じゃあ。やめよ。えみこさん。だからさ、なんか、ちょっとさ、横にできる？うん。これは。でさ、これまだ一回しかやってない。それ面白いけど。なんかおかしい。危ない危ない。ね、これね。ああ、これで。こうね、なんかさ、かわいい。ちょっと待って。雲にしていい？雲がね、どれで出てくるのか分かんなかったんだよな。あ、なんかね、その知らない。これかわいいじゃん。で、こういうこと？そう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 。私、でかくない？難しい。はい。チーズ。これ、どこ見たらいいんだろう？合ってる？カメラ見ればいいのかな。結構上手。いけてるいけてる。いいんじゃない？いけたよね。いけたかも。ちゃんとみんなが撮れたかな。ちょっとコメント戻します。お願いします。あ、逆だった。楽しすぎて一個の話題にね、あっという間だ。確かに、一個の質問に時間かけすぎちゃったかも。じゃあ、まあ、今日は、漫画を、ぜひ読んでて。食べてみます。お願いします。恥ずかしい。何進めてんだろうって。いや、面白かったよ。なんか、本当？今までにないインスタライブだった。ごめん、特殊だった。めっちゃ話すんだね。確かにそうだね。だからさ、5年前ぐらい、まあでもイベントとかでさ、なんか、うんうん、なんかけどさ、こうやってがっつり話すのさ、なかなかないじゃん。どうしたの？なんか変なやつね。すごい、そんなのあるんだ。こんなのあった。じゃあ今度はカフェでも行きましょう。ねえ。かわいい、かわいい。それかわいいじゃん。似合ってくる。超恥ずかしいんだけど。これなんだ？なんか、これ。すごいな。やばい。面白いね。いや、面白いね。あ、そういう人いない。へへへへ。あ、こういう人いない？いや、しかも結構似合ってるんだけど。
恥ずかしいこれ。すげえ今ドアップだよ。やめよ。何それ。いろいろあるんだね。インスタライブ面白いね。なんかさ、これさ、更新されてさ、新しいのがどんどん入ってくる。あ、そうなんだ。うん。あ、怖い。怖い、それあれじゃん。貞子みたいな感じになっちゃった。え、じゃいっぱいいると思う、チンが。やばい、やばい、やばい。本当だ。え、怖い。怖い、怖い。怖い。やめなんて、夢に出てくるから、私、ほら、苦手。なんでそんなホラーのばっかあるの？なんか、私、ちょっと怖いし。こんなんばっかり出てくるんだけど、なんでだろう。自分がホラーのとか調べるとさ、そういうの出てくるんだよ。それ何？あ、そういうこと。えー、そうだったの？やばい、それで話せるやつ。これ何これ。これわかんない、何これ。ちょっと待って、間違えた、間違えた、死ぬ、しかも放送事故、放送事故起こりすぎてる。ごめん、インスタライブ荒らしちゃった。それ面白い、それ欲しいんだけど、さっきのなんか早替えみたいな、早替えみたいなやつ。これね、あなたはどんな女性。あとこれも、これも撮っといてね。あ、ごめんなさい、荒らしました、本当に。楽しかった最後。よかった、楽しかった最後。面白すぎたわ。ああ、よかった、面白かった。若い子で漫画の話した方がよかったんじゃない。確かにそうだったかもしれない。リベンジするね、今度。次そういう時はちょっとかけてもらっていいですか。かけとく。ああ、面白かった。じゃあまた近々、うん、また近々。じゃあね、ありがとう。ありがとうございます。普通に連絡します、また。連絡して。皆さん見てくれた方、ありがとうございました、うん、ありがとうございました。最後放送事故ですいません。じゃあね、バイバイ。ありがとう、おやすみ。おやすみ。